高貴なる分離者となる。彼らは、ドクロと呼ばれる場所に着くと、そこでイエスを十字架につけました。ルカによる福音書23章33節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。イエスが十字架にかけられていたとき、イエスの横には2人の犯罪者が十字架につけられていました。彼らのうちの1人は今、失われた者の立場にあり、永遠に地獄で滅びつつあります。もう1人の犯罪者は今、キリストと共に永遠に天国にいる。中央の十字架にかけられた方に対する彼らの相反する態度がこの違いを引き起こしたのです。両者の違いはイエスの愛です。イエスを信じれば救われ、イエスを信じなければ滅びます。ヨハネ3章16節と36節。私は、バハテラ・ラジャワリ・ヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。あなたの愛は計り知れません。イエス様、あなたは私の代わりに死んだ。あなたは私の罪を償うために血を流しました。主よ、あなたは賛美され、崇拝されるにふさわしいお方です。心から、主よ、あなたは賛美され、崇拝されるにふさわしいお方です。心を込めて、イエスが十字架上で死んだとき、人類の罪の代価を支払いました。しかし、神を信じる者だけが神の愛の賜物を受け取ることができるのです。キリストの犠牲はすべての人にとって十分ですが、それはキリストを信じる人々にのみ有益です。犯罪者の一人は信じられない気持ちで神を非難した。もう一人の犯罪者は信仰を持ってイエス様、あなたが王として来られるとき、私を思い出してくださいと叫びました。ルカによる福音書23章42節。イエスは彼に答えました。今日、あなたは私と共にパラダイスにいるでしょう。ルカによる福音書23章43節。私たちはみんな、この二人の犯罪者のうちの一人に代表されます。私たちはキリストを信じることも、拒絶することもできます。私たちの未来の永遠は私たちの決断にかかっています。イエスを信じる者は罪に定められず、信じない者はすでに罪に定められています。ヨハネによる福音書第3章18節。この聖金曜日に、あなたの罪の代価を払ってくださったイエスに感謝しましょう。まだ彼を信じていないなら、今日信じてください。アーメン。わからないかもしれないし、伝えることもできない彼が感じるであろう痛みは、しかし、私たちは彼がそうしてくれたと信じています。私たちのために十字架上で苦しみを受けられました。アレクサンダー、今日のインスピレーション。まだ彼を信じていないなら、今日信じてください。十字架上で死ぬことによって、イエスは偉大な分離者となりました。Terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin